旧良き西暦2021年、後期2681年、令和3年、かのと牛の年、新暦2月14日、水のと民、先負けの日となります。旧暦は1月3日、旧暦の正月うちに入っております。ではこれから、踊りと掃除をさせていただきます。まず踊りと掃除をする前に、私自身の水着払いをさせていただきます。私自身の内、外、前世、過去世、根性に至るまで、言葉の過ち、身の過ち、行いの過ち、すべての罪汚れを清め、水着払いをし、儀式に取り組みさせていただきます。高は肌に神となります。高は肌に神となります。あがすめに親かるいよはおかみ宇宙創生よはおかみ宇宙創生よ父おかみ宇宙創生よすみおかみこれ中創生よみさまのお神とも宇宙創生よはおかみ宇宙創生よ父おかみ宇宙創生よ結びおかみ宇宙創生核おかみこれ宇宙創生四最新主催神のおかみと我が主催神の道から御事を用いてスメリオやカムアメ土ウシトラのオオカミウシトラ光明のオオカミウシトラ本人のオオカミ道から御事をも沖縄のごえくやちまの光明山天の岩戸にみそぎ払いたまうときにあればせる払えるの神たちともにもろもろの我がこと罪汚れを払いたまえ清めたまえとおすことのよしを天津神つく不立神や大よろずの神たちともに我の一節の罪不良はすぐよ当然当正にしてことの葉の過ち身の過ち振る舞いの過ち福井祝宴払えたまえ清めたまえ改めたまえともろもろ聞き越しめせとかしこみもまおす
この地に日本全国から大和八百万の狼たち様をお立ち会い、そして日本国から、いかなる災いが外国諸国へ連鎖伝導をしないように、それを仕組みを守っていただく、協力していただくと作り、八百万の神、と作りという言葉は外国、八百万という言い方をしておりますが、大自然界すべての神々という意味合いを持ってと作り、八百万という言い方をさせていただきます。日本のみならず、この地球上のすべての神々が、お立ち会いしていただき、そして国立儀式に参加していただいた後、自分の持ち場所でしっかりとすべての神と協力し、災いを回し、この地球を守るため働いていただく。そしていかなる感染症も、いかなる政治経済の乱れ、戦争への流れ、戦争を返していくことができるよう力をお貸しいただける神々をここにお立ち会いしていただくため、募っていただくために方針の儀を行わさせていただきます。アベロキ土の木雨のひれ土のひれ早地の神守りたまえ早地の神守りたまえ導きたまえかけばくのかしこき水はめの神大結びの神風の神水の神火の神大和よろずの神とつくりよろずの神これのゆりわりよりましませとかしこみもおすやはちの神守りたまえ導きたまえかけばくもかしこき水はめのか大結びの神、風の神、水の神、火の神、大和よろずの神、とつくりやおよろずの神、これのゆりまでおりましませと、かしこみも
青つ今現状の世の中にあるすべての災いを払い清め改めさせていただきます。どうか大払いの狼、この祝詞を掃除をする際にお立ち会いいただき、すべての厄災災いを払い清め改めていただけますよう、お力お貸しいただきますことを心から願いを込め掃除をさせていただきます。高はに神つまります中祖聖よ結びの神の御事も用いて八百万の神たちを株つろえにつろえたまい株はかりにかりたまいてあがたい国六連本宮の神たちはあがたい国六連本宮の神たちは豊足花の水ほど栗を安栗と大だけく印めせとことよさし祭りきかくよさし祭りし国中にあらぶる神たちをはかぶとわしりとわしたまいかぶを払いに払いたまいてこととひし言わねきねたちことと石岩ねきれたち草の柿葉をもことをやめて雨の岩倉離り雨の八重雲いずぞちわきにちわきてあばくらしよさし祭りきかくよさし祭りし世の国中と沖なろやしまをやす国とさがめ祭りてしたつ岩ねに宮柱とちきたて世の国中と沖那覇の八重島安国と定め祭りて一つ岩根に宮柱と敷き立て高間花にち高にして高間花にち高しりて大国弥勒連本宮の狼たちの水の宮中使え祭りて雨の御影火の御影御影と隠りまして雨の御影火の御影と隠りまして大国弥勒連本宮の神たちの水の宮中使え祭りて雨の御影火の御影と隠りまして安国と大だけく印めさる来るうちになりれぶ雨の待つ人らが過ちをかしける草草の罪事とは
わつつりとは、あはなちみぞめ、やなちしきまきくしさし、いきはぎさか、はぎここたくの罪を、あわつつりとことを分けて、不立罪とは気働き、死に働き、知らん人を国民、はう虫の災い、高つ神の災い、高つ鳥の災い、煙の倒ち、まじものせる罪、ここたくの罪入れ、各入れば甘つ宮ごと落ちて甘つ金木を元打ち切り打ち据え立ちて据え打ち立ちて作らの浮きくらに置きたらわして甘つすがそう元かり立ち据えかり切りてやはりに取り裂きて甘つぞりとろとぞりとことをのれと神ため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 両連天地人八法薬剤祭祀霊根弱気万音気身体凶幕鉄砲と二人をいつるならや心となりきりや人二人をいつるならや心となりけりや人二人をいつるならや心となりけりや水流白骨弱玄武七星団と北と三大玉上各空はつ罪は安倍の岩と地開きて安倍の英語も伊豆のちはきにちはきてきこしめさぶくりつ神は高山の末短川の末に天津神は雨の岩とし開きて雨の英語も伊豆のちはきにちはきてきこしめさぶ不立神は高山の末短山の末に登りまして高山のいほり短い山のいほりをかき分けてきこしめさぶ各気候しめしては大国弥勒伝本宮の神たちの帝をはじめて雨の下世の国には罪という罪は嵐としなどの風雨の刃も吹き放つごとのごとく明日の見切り、夕べの見切り、朝風、夕風も吹き払うことのごとく、大つべにおる。大船をへ解き放ちとも、解き放ちて大海原に押し放つごとのごとく、落ち方の刺激がもと焼き釜の戸が回ちて、打ち払うことのごとく残れる罪は嵐と洗えたまえ清めたまること
高山の末、短山の末に松。安倍土羊猿姫金人の狼という神。つなごう一つの誠ありと、ついの救いの見て差し伸ばし救いたまいてぶ。つなごう一つの誠ありと、ついの救いの見て差し伸ばし救いたまいてぶ。各救いたまいては高山の末、短山の末より桜あたりに起きたきつ早川の背に待つ有心ミルクという神大海原に町で飲む各町でなま嵐潮の八百城のやしおじの潮の八百愛に祭る牛虎公明の狼という神持ちかかのみてむかくかかのみてばいぶきどにます牛虎金人の狼という神根の国そこの国にいぶき放ちてむかくいぶき放ちてば根の国そこの国にます安倍土牛虎の狼という神持ちさすない失いてむかくさすない失いては今日より初めて罪という罪はラジとは今日より初めて罪という罪はラジとは洗えたまえ清めたまうことをもろもろ聞き越しめせとはかしこみもあおするともかみえた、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 病年天地人八法薬再生し、霊魂逆気魔運気身体胸爆熱あらみたまにぎみたまさきみたまくしみたまはないたまえ夢たまえかむながら守りたまえさきはえたまえ我がご領のみたまも夢たまえ改めたまえかむながら導きたまえごかごたまわり神の御使いとして使えますがしめたまえとはかしこみを守つ我神の御使いとして使えますがしめたまい我神の指示儀式を行うことによる我が願い聞きたまわりますことは聞き越しめせとはかしこみも守す人二人をつぶならや心とはなりけりや人二人をつぶならや心となりけりや人二
りきりや清流逆光弱限部は父性南東北東三大玉上極めて汚きことを滞りなければ汚きは荒地と内外の玉垣教師教師目せと魔をする荒びたまにぎびたま先びたま口びたま荒いたまえ救命たまえかぶながら守りたまえ先生えたまえ我が御領の御霊清めたまえ改めたまえ我が身親とご加護たまわり我が願いを叶えたまわりますことを聞き越しめせとかしこみもをつふるべゆらゆらとふるべふるべゆらゆらとふるべひふみゆいむなやことをちろだれしきる唯一はそうたくめかうえにさりへてろますあせほでけひふみゆいなやことをちろなれしきる唯一はそのたくめかうえにますあせうえにさりへてろますあせおれけひふみゆいむなやことをちろなれしきる唯一あるそうたくべかうおえにさりへてろますあせおれけ我が身親の一心アメッチミルク神の、決心一心であります。アメ父ミルクウシトラ狼の一心ウシトラ本人の神様の道からをお借りしましてこの世の改め立て替え立て直しをお願い尊重させていただきます。すべみょやかぶ宇宙創生引用の神たち宇宙創生引用御様の神たちの御心道からをもって松のりとのとのりとごともどれ各のらば罪という罪とがというとがま同じものと払いたまい
京米たまうとまをつことのよしも、ただいたまい京米たまうことまつことのよしも、よよずの神たちとともどもに、雨土太らる神の一心、牛虎根人の神の誠道から慈愛をもって、この世三千世界立て替え立て直し、この世三千世界のすべての立て替え立て直し、新たし世作り国作りを成し遂げることの意志をもろもろ聞き越しめせと、かしこみかしこみも魔をする。すべりょやかぶあめつちぶろくの狼、あめつちふしとらの狼の誠みことをもって魂の月の光を和らげ、卵がごとくちんしんま、あめつちのはじめにかよわしめ、卵がごとく身は安く、言葉はるわしく、心は和らぎて、ボロボロはしきことわざわずない悩み、横島的き思いをば、沖の葉の越えくや島の光明山から見え渡る下の背弱く和らぎたる。牛のごとく罪という罪は、戸賀という戸川あらずと払いたまい、清めたまうことのよしもは、安倍土牛虎の狼の一心、牛虎根人の狼の誠慈愛、親愛道からをもって、この世三千世界新たし世作り国作り、この世三千世界の新たし立て替え立て直し、新たし世作り国作りを成し遂げることを、もろもろ聞き越しめせとは、かしこみも魔をする。あらみたま、りぎみたま、さきみたま、くしみたま、はらえたまえ、きゅうめたまえ、かぬながら守りたまえ、さきはえたまえ、わがごりょうのみたま、きゅうめたまえ、あらためたまえ、かぬながら導きたまえ、ごかごたまわり、わが願い聞きたまわり、ますことを聞き越しめせとは、かしこみもをする。ひふみ牛虎根人の神の一心、
龍龍神すべての龍神がこの世隅まで清め改めたまうため黒土地黒とつ国のすみずみとゆきゆきすべてを改め清めたまうこと聞きましませとかしこびかしこびもまぼすね牛虎うんたつみ馬羊猿鳥犬い12歩10日4歩8歩12歩すべての神々天地一切の神々お立ち会いいただきましてどうか黒先の災い厄災これから起こり得るすべての災い厄災を改め清めたまることを願い祈り申し上げます。人二人を積むならや心とをなりけりや人二人を積むならや心とをなりけりや人二人を積むならや心とをなりけりや清流白光朱雀玄武七星南東北東三大玉極めては汚き言葉とのこりなければ汚きは荒地と内外の玉なき教師目せと魔をつ次に国安泰のノリとあと岩幕もかしこき大国美六連本宮の主催神宇宙創生の四祭神安倍土の四祭神お神々の前に宇宙創生四祭神宇宙創生陰陽派王神宇宙創生陰陽父王神
宇宙創生引用結びを神宇宙創生核を神アメ土無四最新アメ土微六を神アメ土内虎を神アメ土両党を神アメ土父上を神々の大前にかしこみかしこみやばいもばをつる狼たちの三つ口から扇祭りて踊ら神の声を尽くし心を尽くして甘つのりとのとぞりとごとをどれ各のらば光相手くり安泰ことなすことのよしもあいすべ病やかむ宇宙創生四最新の狼たちの居心まことの親愛心力まことの慈愛をもってこの大土に整いなりあわるいたしどうかの巡り物つアホなる土この大土に整いなりあわるいたしどうかの巡り物つアホなる土をなしたまいては最終上と一節の生きとし生ける者三階に存ずる者たちのままに授けたまいそれと水肌のあらまをし天下とては地の初めの方人のごとなりけりあらまをし足の出のよ水ほどくりよりい深いの嵐くにい深いの嵐くに一天視界に広げ大地もろもろ三千世界もろもろに広ぐこと高き尊き大見心平けく安だけくきこしめしてはい大土に大土とはこの地球に整いなりあわるいたしどうかの巡り戻すあほなる土をあほなるとははなるこの星を出したまいて一切終了と一節の生きとし生けるもの三階に存すこの者たちのままに助けたまいそれの水肌のあらまをし天下とては日の初めの方日のもとなりけりあらまをし足のれのよ水ほど国よりいる海の嵐くに一天視界に広げ大土もろもろ三千世界もろもろに広ぐこと高き尊き大見心平けく安らけくきこしめして水ほど国はよえ山よえ山青ざばら青ざばらよもには暖かしちもじそるけし
ちちをじわりて、ついよしべじあきつきかた、ついよしべじあきつかた、玄東の地にある豊かし自然の恩愛預かりし島でなり、あばつ水知らつゆ天下の恩安、高いかる雨の日の恩愛によりて、あばつ水知らつゆ天下の恩愛、高いかる雨の日の恩愛によりて、にぎわし土ではみきしねたなつもの、潜在もの千万のこのか、おいなりて山川のこもりずの影、こもりずの影船の海をなしもゆるしな、もゆる水くがねや黒がれも豊かに、いずだいさらばりしなりわいあきない祭りごとをあわいなりきあるべかし公の仕組みなりあい、人生中の者たちと共になりあいて者ともにあかしくあかしき暮らす弥勒の世は、あかし暮らす弥勒の世あり、広本山鳥狼たちの大見心を生きしきなる者に継ぐ神の子、侍で雨の地帯もの、大見宝へらへいとに、役儀授かり公の浦安く、太平の道からなりき。広本山との神たちの大見心を式なる者に継ぐ神子侍て、雨の下よの大見宝へらへいとに、役儀授かり公の浦安く、太平の道からなりき。なりわいによりちさとがなりなりくりがなりたちたみまさりた国々は、国がなりたちたみまさりた国々はみかろとなりて、聖力そこ聖力こそあれ、たわらぶ者や物草をあがちあい、前であらゆるあいさかゆる者は、さるそこな外よりものをおてたわり剣の翼心とあこぎなる橋差しいずり社食のあざまの取り合い、海翼のさなか戦いあらがい、慰霊修羅のちまたとなり弥勒よ、あえなりこの方今の世さえに差し続けりにしえより草にしむげなる重ねきれしておのものおのおのもにおもむのおものもに見直し聞き直しましてこの世もとつめみだ国の国人の魂ととつみやより
天骨に名実愛とやわつの心をかけ信用に寂しいことかれ今の心海源世の岩尾の朝風呂引き明けに現し世の私のつことを頭打って三千世界の魅力世のことなし性質きたすは世のもとの国人のみといい滅びとだが片身に分かち合い心得て人と御霊は福井祝宴とちなみに立ち越えて海の子末まの行く先に戦争い咲き果てかにもうまちよあらむことよしよあらがむこととよしよ狼たちの広き厚きに印を輝い祭れて腹を合わし人と人と神人と霊人と神よりつなぎ神と聖霊突きつなぎ行きこの大地の行方を支え育み守り行くため狼たちの広き厚き見印を輝い祭りて腹を合わし人と神人と聖霊人と霊神と神よりつなぎゆきこの大地の行方を支
支え育み守りゆくため狼たちの帯心をかがらししめたまいて心臓を受けたまわりて広くよ大成するため老い持つ技に励まししめたまい天下の下方の日の元よりおひらのれやつのよう天が下へ広め栄えしめんとおがむ様を帯心をやつだけくおいらいにうなべきこしめしてあらたまよいかちくるわしくおさめかためまさしめたまえとかしこみもまおす狼たちの誠のみかりしこんの御霊与えたまえあら御霊にぎ御霊先御霊不思御霊しこんの御霊をもって払いたまえ清めたまえかむながら改めたまえご加護たまわり海のりとの道から落ちて人の一からとのすべての罪払い清めたまわりふるべゆらゆらとふるべゆらゆらとふるべ海のりとの道から落ちておる人の一からとのすべての罪汚れを洗いたまい清めたまえとうるべゆらゆらとふるべゆらゆらとふるべ人二人をいつぶななや心となりけりや人二人をいつぶならや心となりけりや人二人よいつぶならや心となりけりやひくびよいぶなやことをちろらねしきる唯一はそうたくめかおえにさりげてのとすあせこえけひふびゆいむなやことをちろられしきる唯一はそうたくべかうえにさりげてのますあせほれけ十年天地人たち公約祭聖子霊根弱気満音気身体極胸爆熱波清流脈骨弱元路七世南東三大玉上常年天地人八方薬剤水死霊根弱気満音気身体胸爆熱波水流脈骨弱元路七世南東
北東三大極上東神へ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 清流脈法須作言武七世南東北東極上安倍土部六の狼とは安倍土牛虎の亀に安倍土部六の狼とは安倍土牛虎の亀に狼に狼の壁に誠の水の宝を与えたまわり、このと水の宝とは、とあまり人の水の宝を授けたまいて、その水の宝とは、諸人の難題たる至根の玉、狼たちのちたる水の宝、玉宝のもかとの三つ道から光あいて、うつしおの境外のもと、ようよずの災い共鳴改め、国安泰の徳与えることのよしを、おろがうち誠の心、別鏡にうる表して、国安泰の徳を与えることのよしを、アメ土弥勒の神とアメ土牛虎の神にとあまり人の水の宝を授けたまいて、諸人の難題たる主君の玉、あらびたま、右びたま、先びたま、牛びたま、主君の玉、狼たちの真意たる水の宝、玉宝の誠の三つ光を、三つ光を、光あいて、うつを潮の境外のもと、うつ潮の境外のもと、よいろずの災い、共鳴改め、国安泰の徳を与えることのよしを、このがうち誠の心を別鏡に表し、狼たちの高き尊き大見心をいただき祭れば、このがうち誠の願い、起きつ鏡の道からによりて届けたまい、これよりずるやおゆるずの災い、安かの剣の道からを落ちて、
荒い清めたまいおのが誠の心、赤き清き心を待ちては念心に恋の念心に恋の胸ぎことは、直き正しき誠の道かない。生うつの行くたまにより、直き正しき誠の道にかないなば、うつの行くたまにより、渦のうすど行くたまによりきこしめしたまいもの人らうすどたるたまによりもの人らうすどたるたまによりうつしおに生まれず嬉しい追い立つ力けば先はいふとくあてたまいこの人ら病のことあらばうすのまかえり、わかる返しの玉の道からにより、包むことなく救い玉を、輪廻の道、転生の道、縮まうことなく導き玉を、うすの違いしの玉の道からによりて、御霊の道改めの人よの旅の歩み与えたまう大土より湧きずるやおよろずの災い改めの日々の日でにより改めの日々の日でにより愛のけたまい天の下でやおよろずの災い右手の八の比例より愛のけたまい明るたえてるたえの明るたえてるたえの草草のものの比例によりてこの人今かりさまよいしめたまた我がつい我がつかみ払いのけ人間の道天性の道へと導き救いたまい高まきく時軸を指示式にしたなる真自信義によりて指示式た式なる自信義によりてにしえよりのやおよるずの罪汚れ払い清めたまうたまよいしみたまたち輪廻の道転生の道導き救いたまい正しき巡りおつ指示式たしなる自信によりて正しき巡りをつ指示式たしなる自信義によりて神なおびおなおびうましとしいかしやむあえぬごとく立ち栄えしめときわにかきはに導きたまえとかしこみもまおす
ふるべゆらゆらとふるべふるべゆらゆらとふるべと二人をいつぶならやここのたりおもちよると二人をいつぶならやここのたりおもちよる人二人をいつぶならや心たりおもちよず小生心健康長寿子尊繁栄力禄横領縁和合天新州特上天候地愛天地力万物福徳万福徳万この人に神の道の福徳を与えたまえ、あらみたま、にぎみたま、かきみたま、くしみたま、福はえたまえ、徳はえたまえ、かぶながら導きたまえ、かご、ごかごたまわりわれがもの人に幸福を与えたまえ、次、日が出かにより、きびがよ、大い、狼対、昇進の儀で、よりを一旦終わらさせていただき、また私は神とのやり取りに入らさせていただきます。これにより、明日、一旦北海道までは上がります。一旦北海道まで上がり、その先の流れをこれからやり取りさせていただきますが、まず私から私の妻、比嘉理香、弥勒連本部の採取に、引き継ぎしていただき、決めがよ狼隊、そして神々を昇進の儀にて、大和八百万の狼神と作り、八百万の狼神様をその自分のいる場所、自分の役割を果たす場所に戻っていただき、そしてこの儀式にて、調和和合をなされた神々と力を合わせていただきまして、その役目を果たしていただきますようお願いいたします。実際ここでは読み上げをいたしませんでしたが、ご神ミルクの狼、そして龍神理王、そして、13神の神々、15神の神々、火の神、水の神、風の神、狼たちに神との調和和合を最後まで行っていただく。自分の持ち場、自分の居場所、
自分の役割を果たす場所にて神々の中盤ごと、その役割を果たし、大難中難小難無難にいたしていただきますようお願いします。実際には明日神の見教えには明日明朝8時から9時の間に、大きな動きが起き、かなりの被害が出ると言われております。これから、全力を尽くし、それをより分けて仕組みを組み直していく所存でありますが、どれだけ、抑えることができるのか、完全に抑え込むことができるのかということは、実際に完全に抑え込む場所と起きる地震といたしましては、東南海地震、紀伊半島先端、を完全に抑え込むことができるのか、それとも、規模を縮小して起きてしまうのか、完全に、起きてしまうのか、そこはこれからのやり取りで決まっていき、完全に、災いや負債が起きることは回避できるかと思いますが、それに代わる厄災は、完全なる無害に終えるとは言い切れず、それなりの、災い、厄災となる可能性がある。これからのやり取りで大きくまた、決まってまいります。では、私からそのに引き継ぎさせていただきます。君が代からお願いします。それでは、君が代を3番まで奏上いたします。君が代は千代に八千代にさざれ石の岩尾となりて苔の結まで君が代は千尋の底のさざれ石うのいる磯とあらわるるまで。大変申し訳ありません。少しご協力をしたことをお願いしていただきます。我が主催四大神の大神々様、宇宙造成四大神の大神々様とともに、雨土弥勒大神様、雨土牛空大神様、雨土養豚大神様、
雨土獅子上狼もう一度申し上げます。宇宙創生陰陽母狼、宇宙創生陰陽父狼、宇宙創生陰陽結び狼、宇宙創生核狼、雨土弥勒狼、雨土ウシトラ狼、雨土夫婦狼、雨土父上狼、そして大和八百万の狼々ともども一つ国八百万の狼、昨日起きたその地震により、被害が実際では起きております。そして多くの人たちが真っ黒を持ってその災害に見舞われた人たちの救いの手を差し伸べるため、ボランティアとして現地に入る恐れも入っているかと思われます。ここにて混乱している中、多くの人たちが交わり行くことになります。どうかこのことによりコロナ感染症が、一段と広がり、感染する人たちが、病にかかり、命を落とすことがなきよう、新たに感染者が多く広がることなく、無事に、その人たちを守り行きたまることを願います。また新たな感染症にかかることなく、また第2段階に進み、感染力、致死率が上がることなく、ここに人を救うために集まった人たちの真心を察し、この神の誠の神徳である命の徳、誠の命の徳をもっていかなる災いかな、また新たな災害が起き、二次被害に起きることなく、災害に巻き込まれることなく、また福島の第一原発にある、その汚染水が、揺れ新たな大きな臨界を起こし、多くの人たちに、その被爆になることなく、被爆することなく、多くの人たち、痛みを負う人を、お守り、救いたまわることをお願い申し上げます。どうか願い聞きたまわりまして、我が願い叶えたまわりますことを、どうか心から願い申し上げます。では、狼隊員よろしくお願いします。では続きまして、狼隊員名講書をいただき、一年二章教え言葉を奏上いたします。高浜原にかむずまります。我が身よや重創生よ母狼。重創生よ父狼。
中創聖を結び狼。これ引用美様の狼たちの御事を持ちて、それ神とは天地に先立ちて、しかも天地を定め、引用を超えて、しかも引用をなす。天地にありては神といい、万物にありては霊といい、人にありては心という。心とは雷ゆえに、意は天地の根源、万物の霊性、人倫の運命なり。まさに知る心はすなわち、神明の宮らか、形は天地と同根たること。およそ神は正直をもって先となす。正直は正常をもって元となす。正常は心に正しさを失わず、物を汚さず大道を守り、定順をもっぱらにす。ここをもって名公いただきを照らし、他人心にいる願いをなしてなんぞならざいや。万事は一心の策なり、指示奉行しておのおの怠ることなかれ。一年未生のところすなわち天津のりとの太のりとなり。我が一心はすなわち天地と感ずべし。神我が心にいる我もまた神の御内省にいるや。霊境なり、無心無念の払いなり、格のごとく無念無相にして神に向かえば、すなわち我神明と共に同じく、一切の期間成就することほどかんなり、すなわち如実に自身を知るの神道にして、我入り我にいるの勘なり。荒みたま、にぎみたま、先みたま、くしみたま。くはえたまえ、くはえたまえ。かむながら導きたまえ。ごかごたまわり願いかなえたまえ。人たみよ、つむゆなな。ここのたりももちよろず。人ふたみよいつむゆなな。ここのたりももちよろず。人ふたみよいつむゆなな。ここのたりももちよろず。小生心健康長寿子孫繁栄利禄法良縁和合毛天心主徳寿。とほかみべひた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 ひふみよいむなやこともちろらねしきる唯一はぬそごた白めかうおえにさりへてのますあせべほれけひふみよいむなやこともちろらね
しきる唯一わぬそうた白目かうおえにさりへてのますあせめほれけひふみよいむなやこともちろらねしきる唯一わぬそうた白目かうおえにさりへてのますあせめほれけるべゆらゆらとふるべるべゆらゆらとるべ天高地愛天地立万物法福徳うるまんらみたまにぎみたまさきみたまくしみたまくはえたまえとくはえたまえかむながら導きたまえおかごたまわりこの役に授かり使えまつらしめたまえとかしこみかしこみもまおすこれで昇進の儀を登場させていただき、大和をよろつの大神々様、とつくに八百万の大神々様が自分のいる場所、自分の国、自分のいる場所から今日集まりし永長和をした神々の協力し、この自然界の動きが全世界へ広がることなく、そしてこの感染症が一日も早く消滅するように、政治経済の混乱が落ち着くように、戦争の火種が早く消え去るように、力を合わせてお働きいただくことを、お願い申し上げます。今日誠を立ち会いし、いただいたことに感謝申し上げまして、ご神の儀、理科より神々を、お返ししていただくことと思います。雨の木土の木雨のひれ土のひれ八千の神守りたまえ導きたまえかけがくもかしこきこれの湯庭にましますお神様おとつみくらえ静まりませとかしこみもまおす
ありがとうございました。これから私は改めて、これからの流れを確認しながら、明日は一旦北海道まで、各地に上がり、明日入るのは夜乗り継ぎで夜遅くなるかと思います。あさって15日から、16日か、あさっての16日から、あさっての16日から、どのように動きいくかを決めたいと思います。昨日までは北海道から朝日岳、十勝岳沖、えりも岬から、七味平川から苫小牧、そして、室蘭、地球岬、噴火湾と行き、江ノ島、函館を行き、こう一周回る予定でおりましたが、実際どのようにまた状況が変わるか分かりません。これからやり取りに入らさせていただきます。途中から口の中にもぐもぐしてしまい、申し訳ございません。途中から低血糖を起こして、雨玉とか、飲めてるんですが、なかなか収まらないため、低血糖をあれです。では、今日の祈り合わせ放送はこれで一旦終了します。これからやり取りし、明日一旦北海道に入らさせていただきます。ありがとうございました。